皆さんこんにちは、シュール高田です。今日のシュートリアルはホップザフェンス、ミルクザカウの紹介をしていきたいと思います。この技です。この技もループザループに続き、このルーピングスタイルではすごい重要なトリックになるので、今日はこちらを紹介していきたいと思います。それでは早速シュートリアルいってみましょう。はい、では早速ミルクザカウ、ホップザフェンスのやり方を紹介していきたいと思います。なんかこう呼び方が2つあって、ミルクとかホップって呼ばれます。ヨーヨーが低音を超えるみたいにこう動くので、ホップザフェンスって呼ばれたりとか、牛の乳搾りって意味なんですけど、手見てください、なんかこう牛乳を絞ってるみたいな風に見えるので、そういう風に言われてます。なのでミルクとかホップって言ったらこの技のことを指すと思ってください。ではやり方です。やり方はスローダウンができればもうすぐできるようになるとは思うんですけど、まずこれができるようになったら、こう戻ってきた瞬間に手首を返してあげてください。この動画ではもうミルクって言ってきますね。このミルクですごい重要なことはシューズポイントということで2つ紹介したいと思います。これ本当に重要なので、ぜひ皆さん忘れず覚えてください。まず1つ目が手首の返し方、そしてもう1つが手首を返す時に、実はヨーヨーを指に引っ掛けてるんですけど、これがめちゃめちゃ重要です。手首を返す時なんですけど、肘をあんまり伸ばしすぎるとミルクが後ろに行っちゃって手首が全然返らなくなります。見ててもダサいし、まずできなくなってきちゃうので、これはやめましょう。なので肘をちょっと曲げて手首をこういう風に返すようにしてあげてください。で、手の位置的にはだいたいこのぐらいですね。親指の爪が自分の方に見えるぐらいのところで手首のスナップを効かせてやってみてください。そして2つ目、これが本当に重要です。ヨーヨーの糸を指に引っ掛けます。見えるかな、落とす瞬間に人差し指に糸が引っ掛かってるんですけど、これがものすごい重要です。人差し指と中指を特に集中してみてください。で、この2つの指を意識して力を入れてあげて手首を返すんですけど、ヨーヨーが落ちきるまでは必ず糸を引っ掛けてください。で、落ちきったら、まあ、もちろん手首を返すので、返した瞬間にスルッと抜けます。戻ってきた時にもう一回引っ掛けて前に送り出すっていう感じですね。もちろんさっきから言ってるように手首の返しも重要なんですけど、下に落ちきってから戻しちゃうと、こういう風にロングスリーパーをした状態で返しちゃうことになるので、ヨーヨーが下に行く手前ぐらいですね、9割ぐらいの時点で引いてあげて、だいたいまたこれも 80% から 90% ぐらい手元に戻ってきた瞬間に手首を返すようにしてあげてください。するとこうなります。では最後にやってみると、ミルクザカウ、ホップザフェンスのやり方はこんな感じです。ぜひ気に入ったらチャンネル登録、グッドボタンの方よろしくお願いします。質問もコメント欄の方でお待ちしているので、ぜひ皆さん分からないことがあったらコメントしてください。というわけでまた次回のチュートリアルでお会いしましょう。じゃあねー。